はい、皆さんこんにちは。こんにちは。さあ、今日も皆さん始まりました。はい、お願いします。私ですね、今モデルプレスさん主催のですね、はい、ミスターモデルプレスオーディション、2023サマーっていうね、はい、やつに、ね、参加しておりまして、おちょうど、はい、今予選期間がやってます。投票のね。おあれ、いつからいつまでなんですか？7月20日から7月24だったかな。おお、短っ。短いね。はい、短いですよ。だから皆さん時間がない、急いでください。なるなる。急いで。これをきっかけにね、芝居のね、その楽しさだったり、はい、そういうのをもっと広めていきたいなっていうのとか、僕がアンバサダーさせておりますコルジャ仙台とかね、あ、はい、そういうの普及活動とか、うん、まあ、それこそこれベガルタ、うんうん、ベガルタをこう広めていく活動のこうなんか後押しというかね、はいはいはい、ものにこのオーディション参加をきっかけにね、はい、できたらなというふうに思いまして。これでメガサクポ増えたらめっちゃ面白いけど。もっとユアスタなんて2万人呼べるんすから。約今もう9000、今1万人を切ってる。すげえ、もう大山席用意してもらってから、まあ、いいね。そうやって貢献できたら。安シートの横に、あ、はい、小シートをスロークという、はい、そのためにはやっぱいろんな人にね知っていただいて、はい、その上で結果を残して、はい、J2 から J1 昇格するじゃないですけども、あ、はい、うん、そのねきっかけになるこの参加にしたいと思ってますので、うん、どうか皆さん投票のほどよろしくお願いします。お願いします。でも、はい、ちょっとまだ続くけどさ、あ、まだ俺はでミラセンのあれが入ると思ったけど、はい、まだ入りませんでしたよ。はい、はい、僕ねツイッターでなんかベガサポさんとなんかその件で絡んだりとかしてたのを僕見てたんですよ、ね、ああ、ミラセン自体の普及活動には使ってくんないんだなっていうね。別にいいんですよ、別にいいんだけど、これは別にいいんだけど、なんかそこではなかったのかっていう、ね、なるほど、ね、痛いとこ疲れましたけど、はい、確かにそうですね。そうそう、このミラついでみたいになるから、ミラセンのためにもなるんですよ、はい、そうそうなんだよな。はい、夏は暑いですね。夏は暑い、はい、じゃあ今日もよろしくお願いします。次はホーム、ロス、東京ヴェルディ戦。ヴェルディか、不安ですね。不安ですよね、流れがね。でもね、次ホームだからね、ヴェルディね、はい、国立で生で見ましたからね、僕ヴェルディ戦は。あ、そうですよね。3位っていう順位も暑いっすよね。暑いですね。暑いよね。何よりもあれじゃないですか、やっぱりその順位にいるのはやっぱ失点数が少ないですね。おお、 J2 で2位ですね、少なさ。あ、そうなん。リーグ2位の18失点。おお、すごい、優秀優秀。ゴールキーパーの林選手がね、おお、ダゾーンの密着でシーズン40失点以下にしないと、おうおうおう、 J1 上がれんと。失点少ないの大きいんだね。大きいんだね。うん、やっぱなんか町田ゼルビア、黒田さんも上福監督もまずは守備からみたいなところのチーム作りしてって、うん、結構それが功を奏してますもんね。そうだよね。まあその反面で、そのやっぱりヴェルディさん得点は多くないんですよね。あ、意外に。そうなんだ。そう、大体プレ今34点なんですけど、はい、うん、他のプレーオフ圏内のチーム大体40から50ぐらいなんですよね。うん、そう、そんぐらいやっぱ取れてたら理想ですけどね。なるほど。で、だからヴェルディ結構調子いいのかなって思ってたんですけど、結構直近5試合で見ると、まあ、2勝1敗2分け、直近の3試合に絞ると0勝2分け1敗だから、ちょっと今足踏みしてるって感じなんですかね。ああ、なるほどね。まあ、戦ってる相手が徳島、町田、長崎っていうのもあって、でそんなヴェルディの今チーム状況的なところですけども、はい、上福監督なんかね、たまたま見た記事で、リスクを負わないと積極性は出ない、ミスが起こるのがサッカー、ミスした後の出力が大事、まあ、リカバリーですね、リカバリーが大事みたいなことをインタビューで答えてて、ベガルタに言ってるっていう。あ、僕まで今ね、俺でもベガルタに、ベガルタに言ってほしいなと思った今。そう、っていう言葉だなと思って、ヴェルディはね、そのこの言葉通りの戦い方をなんかね、うん、してる気がするんですよね。ベガルタ今もうリスク負わないですよね、うん、パスが人任せパスみたいな。あ、そうそうそう、いいですね、いい例えです ね。本当になんか愛がないんですよ、パスに。そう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 、
いやなんか4人に囲まれてるとこになんか立てパスつけてさ、うん、そうそうそう、いやこっからどうすんねんみたいな、そうなんですよ、なんかあれですよ、自分だけ逃げてるパスみたいな、そうそうそう、え俺ミスしてないみたいな、いいみたいな、そう、拡大ゲーム監督に怒られたくないがためにみたいな、そうそうそう、とってなんか唯一救いだったのは堀監督初陣だったじゃないですか、はい、その時なんか戦術動向っていうよりもなんかあやってきたことはそのままで、なんかまずは選手のモチベーションの部分をみたいなところをコメントしてて、うん、俺的にはなんか良かったです、戦術動向よりも、うん、なんかまずはそのお互い助け合う気持ちっていうところなんか気持ちの統一みたいな、上福ベルディはそのメンタルケアみたいなところがやっぱ上手いんでしょうね、高校サッカーやっても上手いんだろうなっていう上福監督、うん、僕のイメージですよ、はいはいはい、寝ないで選手のことを考えてますみたいな、あわかるな確かに、 でもそんなにあの愛されないんだけど、うん、なんかお酒ちょっと引っ掛けながら、うん、子供たちが寝静まったリビングで奥さんと一緒になって、うん、森田がね、あそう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 、であ文句言ってんだけど、でも好きだから言ってますよ、好きだからこそそうなんですよ、それあんねんなそれありますよ、絶対あるよ、ね、うわなんでマリオ・インゲルスあいつな、あそうアディファンでは何なんだよみたいなのが言ってそうですよねそれを奥さんはなんか笑いながらそうですねとか言ってやってんだよ、うん、あ分かるわすげえ分かるそういう感じのなんかいいね、いい監督な気がするわ、やっぱ強いよりは守備ですよね、守備の統一がやっぱすが素晴らしいですよ、うん、なんかそのどっから、ま、スイッチ入れるのみたいな、守るスイッチ、はい、なんか見てる限りなんかある程度センターバックに持たせて相手の、うんうん、でこうひょって入ってくる縦パス中盤とかサイドハーフに入ったボールに対してグッて急に寄せていくみたいな、あ寄せていって絞って次のパスをその察知力がめっちゃ高い森田選手だったり、うん、あの辺頑張るね、あそこすごいんですよ、めっちゃもうインターセプトの鬼みたいな感じ、わかるわかる、とそう、あなんか日本代表の森田選手みたいな感じ、うん、あ違う守るのね、守るあそうそうそう確かにみたいな守備範囲となんか、うんうんうん、攻撃のスイッチみたいな、そうですね、戦うってだから本当そうなんですよね、なんかね、うん、森田選手は森田なんですよ代表のそれでもう一人稲見選手っていう選手がいるんですけど中盤に、はい、こっちがね、はい、渡るなんですよ、遠藤の渡るの方、おデュエル強いみたいな、あいいね、瞬発力と強度半端ないみたいな、もうあとはその斉藤光輝選手っていう前線から追える選手がいるとかね、はいはいはい、切り替えも早いしブロックも結構強固ですよねっていう守備が強い、まず、なるほど、注目ポイントとしてはやっぱこの中盤ですよね、森田選手と稲見選手のディフェンス力、はいはいはい、そして周りの連動っていうのが注目ですね、うん、森田選手ねマジでうまいっすよ、なんかボールまず取られないですし、うん、めっちゃ落ち着くんすよね、僕のイメージなんか、はい、森田選手ってなんかあいろんなことできるんだみたいな、あそうっすね、うんうん、下手したらいろんなポジションできる人っぽくない、何だっけあの昔の横浜マリノスにいたユサンチョル、わユサンチョル、確かに、でもそんな感じする、よくわかりましたね、今これだけでわかるすごいですよマリノスにいただけで言ってユサンチョル選手みたいな、あ本当にそう、 IQ 高くてそうそうそう、いやもう韓国から来たってことはもうチャラチャラしてんだろうみたいな、自分勝手でみたいな、ホヨンジュン選手じゃないけど熱いのはいいけどみたいな、私はダシになります、そういう感じの珍しいタイプの人来たみたいな、はい、そういう感じのね、良さありますね、あるある、そうですね、かるかな、令和の遺産地に来た本当に意外となんか選手層で言うと今現状そんな熱くないのかもしれないですね、怪我人も多い、あ、って聞く多いんですよ、結構多いんだ、まあ、スタメンがめっちゃいいっていうのもありますけど、うん、あんまり変えられないというか、変わってきたサブの選手もいまいちリズムに乗れてないっていうのがなんか唯一ウィークポイントな気もするけど、でも町田戦を見るとそうも感じなかったんだよなっていうね、波があるのかな、結構変わった選手が流れ変えられないの代表格が多分マリオ・エンゲルス選手なんですよね、ああなるほどね、直近であの契約解除されちゃったんですよね、そうそうなんですよ、うー見たかったね、怪我人で言うとセンターバックでレギュラー張っていた谷口博人選手、うわ選手がいないんだ、
離脱しちゃったんですよね。ヴェルディの安定したビルドアップは谷口選手から始まってるっていう評価は高かったみたいですけど、まあ痛手で言うとやっぱあれだろうね、もう一人ね、禁断のフィーゴみたいな移籍した選手がいますけど。あ、そうですね。ね、バスケツバイロン選手が町田に行ったっていう、うん、これも大きいだろうね結構。いや大きいよね。これだけ抜けたけど、僕入ってきた選手とかなんか新たな可能性みたいなのをたくさん見つけてしまったんですよね。あの戻ってきた男ですよね。あのもう一回あの育成で戻ってきた育成で戻ってきた染野選手、はい、これもでかいですよね。もう一人、これバスケス選手の代わりか、名古屋からレンタルで来てる高田秀正選手、カトチみたいな、なんか両利きのアタッカーみたいな、で代名詞ドリブルっていう選手が、うんうんうん、入ってきて、僕ね一押しはね違うんだよ。森田さんじゃないの？あ、森田さんも一押しだね。一押し今回ねベスト3いますね。まず一人目が森田選手、二人目がねフォワードの山田豪輝選手っていう、まあ、大卒ルーキーなんですけどね、岡崎選手みたいな感じ、プラスちょっと力強さもあるみたいな、裏の抜け出しがとりあえずめっちゃうまいし、めっちゃ頑張るし、なんかね染野選手みたいにそのゴールの嗅覚もめっちゃあるんですよね。先週のミラ戦でいうそのクロスに対して一人潰れて一人詰めるみたいなのを、これを染野選手と山田選手がなんかお互いやり合ってるみたいな、あやべえじゃんっていうぐらい、このねツートップ素晴らしい、うわ理想かも。なんてもう一人ねいるんですけど、これね多分スタッフさん好きです、この選手。おってことはまた前の選手ですか？ああ前の選手出てこないな、多分出てこないですね。そう僕もこの前生で見て衝撃受けたんですけど、はい、今特別指定枠でね大学在学中で、でも運命かもしれない、お同じ荒井選手なんですよね。おお荒井優太選手っていう背番号40番の選手がいるんですけど、はい、これ、ね、途中出場でね左サイドハーフで出てきたんですけど、はい、えぐかったドリブルがキレッキレだった、なんかすげえいくじゃんみたいな、しかもそれで負けないっていう、多分待ち合わせね24分だけだったんですよプレーしたの。だけど間違いなく流れ変えた、同点に追いつけた要因だなっていう。え左？左で出てましたね。ベガルタ弱い方じゃん。弱い方すごい今一番危ないところですね。なるほどなるほど。そう、そんなねヴェルディ戦ですけど、はい、まあ、こちらにもあの明るい兆しというか、はい、僕がもうずっと見たいと言っていた、はい、松崎選手がね、うん、デビューできるんですもんね。じゃあ新井2世対久保2世だ。久保2世、久保じゃない、久保ではないけど、まあ、久保の面影がある、はい、ベガルタの右サイドの攻防は注目っすね。なるほど。みんな見たかな YouTube のプレー動画。あ、見たか、どうなんだろう、皆さん見ました？久保だって思った人なんかベガルタの YouTube かなんかのやつのなんか広報の人が撮ってる動画で、なんかシュート練習みたいな、うんうん、あ、それ見た、あの横からヒューンってクロスみたいなの上げて、それをボレーするやつかな、うんうん、若狭選手とか結構決めてたやつ、意外とうまいんかいって。あ、ね、だからそれで、じゃあすごい人だけインパクトすごい人がいて、はい、どれだと思ってこう振り返ったら松崎選手だったんで、推しですわ。お、なるほど。さあというわけでね、7試合勝ててないですね。あ、なんか僕は結構あのそのやばいけどなんとかなるっしょって、こっからまだあるっしょって思う派の方ですけど、なかなかでも昇格狙うってなると、なかなか背水の陣的なところにも。そうですよね。しかもベルディ戦勝ってますからね、まずファーストレグ。あ、そうだったっけ。そう、僕が見に行ったからかもしれないですけど、全然なんか覚えてないよ。そう、 2-0 で勝ってますから、うん、まあ、相性いいということを信じて、はい、これを景気回復のきっかけになるように。堀監督ベルディだったんだ。フルス対決だ。ベルディを知り尽くしてるから大丈夫だ。森田選手を知り尽くしてる男だ。そう、見えてきた。育て親見えてきたな、これで。そうですね、いい結果があるでしょう、うん、なので皆さん今週も楽しみに見ましょう。はい、というわけで今日の皆さん以上です。さよなら。さよなら。